もちろん明日決めれるに越したことはないですし、そのためにみんなで、また明日 あと一勝しっかりと勝てるように、明日の試合にまず集中したいなと思ってます。 Initially, I wasn't really exactly sure. I was really concerned about whether I was safe or out. Had to figure out what it was. The pain has subsided, so I felt pretty good about it.まあ、やったときはちょっと分かんなかった、どうなってるのかよく分かんなかったので、まあ、裏に行ってからかなという感じですね。最初は、まあ、セーフかどうなのかっていうところをまず確認して、ベースから離れられなかったので、その後にっていう感じですかね。はい。まあ、今は、まあ、痛みもだんだん引いてきてるので、はい。まあ、自分のスイングが戻ってきてるのかなと思ってます。まあ、出場にこう、まあ、迷いとか、まあ、不安な面とかは特になかったんですけど、まあ、それよりもやっぱ、試合に出たいという気持ちがやっぱ強くて今回こう出ようと決めたのか、その辺の背景を教えてください。まあ、出れるならやっぱり出たいというか、まあ出る準備をするのが、まあ当然の、まあ、ことではあるので、まあ、その上でチームが出てほしいというか、まあ、必要だって言ってくれるのであれば、まあ、最善の準備をして試合に臨みたいなっていう感じですかね。痛みとしてはこう走る時の方が痛いのか、それともこう振った時にこう振り切った時に痛いのかという どこが違和感を一番感じますでしょうか。まあ、試合の中ではもう、まあ、痛くないっていうのはあんまり考えてないのでもう痛くないっていう気持ちでやってますし、まあ、その悪化だけはしないように、まあ、やれることっていうのは総理の時もそうですけど、最低限のやれることっていうのは、まあ、継続してやりたいなと思ってます。今日肩影響、まあ、スイングに影響してましたかと。どうですか、まあ、テーピングしたりとかしてるので、まあ、いつもと違う感じはしましたけど、そこまで大きくは違わなかったかなとは思います。まあ、トップの手をずっとそのスイングの最中にまあ、持つっていう仕草っていうのはやっぱちょっと難しかったですか。まあ、基本的には逆サイドの腕の方がおそらくきつかったのかなっていう感じはするので、まあ、左肩で良かったんじゃないかなとは、不幸中の幸いだったのかなとは思いますね。はい。ワールドシリーズ優勝っていう目標はあと1勝になりますけども、どう思いますか。まあ、もちろん明日決めれるに越したことはないですし、そのためにみんなで、また明日 あと1勝しっかりと勝てるように、明日の試合にまず集中したいなと思ってます。